はい、じゃあ続きです。いきます。定見、とりあえず薬瓶補充するかい。はい、薬を詰めるとね。はい、先生、夫婦、生徒が突然消えるなんて。おい、七瀬、返事をしてくれ。千秋か。千秋が消えたのかな。なんだ、どこかでビル工事でもやっとるのかね。毎晩夜子になると夫や振動が伝わってきて眠れんのじゃよ、ふわ。無呼吸ではないのか、違うのか。こっちは定見の町にようこそ。旅のお方に言うのもなんですが、この町の学校で何か事件が起きたらしいんです。神隠しだとか言ってたようですが、何のことでしょう。はい、これは憧れのマンション一人住まい。でも動物を飼えないのはちょっと寂しいな。うん、まあそれはしょうがないですよ。それ承知で入ったんでしょうよ。藤尾お兄さんか。いや、でもモブキャラのグラフィック、いや、ちょっとこの辺はね、まあいい、まあまあしょうがないっちゃしょうがないんだけど。あ、タイソンは俺の弟だが、喧嘩でも売りに来たのか。はい、まだあいつは学校にいる時間だ。ふふ、言っとくが俺ほどじゃないにしろあいつも相当強いぞ。藤尾くん、なんだ、たまにはパッとやれ、パッとな、若者よ。もう見た目ヤクザの風貌ですからね。机の上に置いといた入れ歯が見当たらないんじゃ。どこか落ちとらんかの。やっぱなんかいろいろ起こってんのか。うん、あ、犬いた、犬。くんくん、はい、武器屋がありまして、学校の誰かがいなくなったみたいよ。何かのたたりじゃないかね。余計な、なんか怖いこと言うなよ、ほんと。防具の店、川の学ラン、これ買っときましょうか僕。はい、また例によってじゃないですけど、悟空と、ここは武器だね。パワーグローブ、パワーグローブ買っとこう。悟空、はい。怪物たちも街の中までは来ないみたいね。もし入ってきたら、ここの武器で私が出やと。なかなか勇敢な人ですけどね。うん、でもここの武器装備できんのかっていう。これだけ並んである意味見えるけど、2種類しか撃てませんからね、武器。じゃあどうしようか。先生、はあはあ、女の子の生徒が行方不明なんです。変な事件に巻き込まれていなければいいのですが。おい、千秋くん、どこだ。やっぱ千秋がいないんだな。私ね、ちょっと大胆な遅刻をしちゃったの。でも先生たちがうろうろしてるんで行きづらくなっちゃった。休め休め、もう。こっちは、僕は君のようなヒーローじゃないけど、彼女は絶対、いや、いいね、いいね、いいね。私幸せ。うわ、リア充だ。さっさと出よう。こんなところはさっさと出よう。全員に話しかけたか、小僧。ワクワク学校でかくれんぼしてるみたいなんだ。僕も一緒にやりたい。アホ。そんな楽しいことをやってるわけじゃないよね。野球場もあるし、プールもある。なかなかいい学校。わあ、いたいた、こいつ。タイソンじゃね、これ。いやいや、あんた確かリョウツだったよな。知り合いなのか、そもそも。ああ、俺も精霊に呼ばれたから世界の危機だってのは分かっちゃいるんだが、千秋を見つけるまではどこにも行かねえぞ。もし急ぐなら一緒に探してくれても構わないぜ。はい、探しましょう。へそ、来なくっちゃ。女一人救えないやつに世界の危機は救えないもんな。じゃあ行くか、よろしく頼むぜ。まあ、ごもっともっちゃごもっともだが、ああ、今のうち装備させるか。川の学ラン、パワーグローブ。さあ、一応暫定では
暫定では7人揃いましたね。オッケー、売りに行くか、先に売りに行こう。どこだったっけ。はい、売りに来た。タイソングローブ、防具が37で武器が45かな多分。あ、やっぱりそうだ、みんな同じか。オッケー、よし、じゃあ千秋を探そうか。千秋愛してるぞーだね、確かあの遠藤のネタ、ココリコの遠藤のネタ。はい、ネタじゃねえけどね、ネタじゃないけど、先生、前田くん早く千秋さんを探して、彼女はあなたのガールフレンドでしょ。そんな他人、なんか他力本願的なね。仕事で遅くまで残ることがあるんだけど、時々どこからか変な音がするのよ。はい、来た、ヒントですね、ヒント。僕は保健室よ。うん、熱はないよね。分かった、喧嘩で怪我したんでしょ、見せてごらんなさい。はい、あら、なんともないわ、先生をからかっちゃ嫌よ。いいね、保健の先生。最近学校に来ると変な音が聞こえて頭が痛くなるのさ。機械がうなってるようなあの奇妙な音のこと、みんな気づかないのかね。ほう、何やらなんかあるんですが、隣の宿直室に七瀬千秋ちゃんが入っていくの見たわ。でも出ていくところは見てない。もう決まりじゃないですかこれね、決まりじゃないですか。特になんもないけど、なんかフラグ立てなきゃダメなのかな。あー、いっぱいいるな。これって噂なんだけど、学校の下はお墓だったって話だよ。マジかよ、そういうの苦手なんだよな。知らない男の人が廊下を歩いてるのを見たことがあるの。ブルブル、まさか幽霊じゃ。一応学校内ね、今は不審者ってすごくね厳しいですから、このね当時はそうでもなかったかもしれないけど、中島だ、中島、七瀬さんのおかげで授業が遅れて僕は迷惑だわ。前田くんごめんなさい。どんな事件が起きたって定型には前田さんがいるから安心ですよ。だからその他力本願的な感じやめろよな、マジで。なんか前田タイソンっていうか、浦飯祐介に見えなくもない気もする。いや見えないかな、浦飯祐介はもっと違うか。勝地だ、勝地、前田さん来てくれたのか、和美の話を聞いてくれ。和美、これは和美。ひー、前田くん怖かったよ。宿直室に変な人が入っていくのを千秋と二人で見ちゃったの。そーっと覗いたらその人タンスをどけてその下の隠し階段を降りていったのよ。千秋たら調べてくるって入って行っちゃったんだけど、私怖くて戻ってきちゃった。よし、分かった、千秋は宿直室の地下にいるんだな。うおー、千秋待ってろ、今行く、チャラレッチャラ。千秋ってそういうキャラクターでもないよな確か。千秋はきっと助けを待っているわ、早く行ってあげて。うん、そんな感じじゃないと思ったけど、長年かけて作り上げたフリーズカプセルが盗まれてしまった、大変ですねそれ。どうしよう、悪用されたら大変なことになる。科学の先生は湖を凍らせる研究をしているの。フリーズカプセルは水を一瞬にして凍らせる装置なんですって。へえ。校長がここにいるのが、盗難事件に生徒の神隠し、この学校は呪われておるんじゃろうか。結構あのボクシング関係の人から取った名前のキャラがねたくさんいたと思った。先生とかに確かね、あ、米次だ。おいおい、クソ、どこ行っちまったんだよ。うん、こっちは何もないとね。よし、じゃあ宿直室行きます。あー、追ってる追ってる。はい、千秋は俺が助けるからレラな。もうかなりねあれですね、正気を保ってないですね。
行こうか。敵強いのかな。外ファンロボットブーメランゼリー、外の雑魚敵はもう結構強かったからちょっと不安。通常攻撃じゃなくて逆に必殺で押し切ってしまった方がいいのか。あ、並ぶのちょっと怖いけど、そっちの方がいいかもしれないよねこれ。よいしょ、あぶな。オッケーオッケー、やっぱ必殺で押し切った方がいいな。でもここは通常やってカメハメハ。これちょっと采配間違うとさ、一気に形勢逆転される可能性もある。オッケー、よし、結構経験値もらえてるんで、もう多分次あたりレベル上がるんじゃないかな。これ次上がるともう5か。はい、ファンロボット、ボムロボット。ここ倒すか。ちょっと背中向けちゃうけど、大丈夫かな。オッケーオッケー、大丈夫。届かないよね。オッケー。オッケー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 。よいしょよいしょ。悟空これ一撃で2体落とせるんじゃない。 OK、 よっしゃ。ももは防御、今育成期間中なんで。カメハメハを撃つ、横からね。よーし、あーレベル上がんなかった。まあいいでしょう。くーきついな。ファンロボットメーカートーチか、なんかザクみたいな、っていうかもう完璧ザクみたいな感じの作り。どうしようかな。なんかこっち必殺効かないっぽい感じがする。硬そう、なんか硬そうな感じするけどね。あー、これモモが邪魔で2体同時攻撃ができないから、ここちょっと落としたい。いやーダメか。あー届かない、背中向けちゃってるよ。大丈夫、 OK。 くそー、やっぱ硬いな、硬い。マジかー、やばくねこれ。1個カメハメハ。いやー必殺2回使った方良かったかな。なんだ、風を送ってきたのか。あいつ動けねえのか、もしかしてそういう感じかな。 あいつ動けねえんだ。待って、じゃあ悟空が脇からカメハメハを打つのはどうよ。あ、一応効いたな。一気に持ってかれたよ。大丈夫、パーティーの入れ替えも考えなきゃダメかね。危な、必殺技が強くなった。だって悟空より先に強くなっちゃったんじゃない。悟空必殺まだ強くなってないっすよね。お、ここまではとりあえず一本道だけど、なんか開けたとこ出てきましたけどね。あー、またか。ここ待って待って、なるべく距離取ろう。こんだけ間合いがあればさ、そうそう効かないでしょ。よいしょ、
OK。 そしてモモはサイドを駆け上がる。 OK。 いったれ。あー効かねえ。効くときと効かないときがやっぱあるんだろうな。もう遠慮なしにガンガン必殺打って倒しきっちゃった方がいいかもしれんぞ。これは今たまたまね間合いが取れるような地形だったからよかったけど、そうでなかった場合はちょっとまた大変だよな。ここで一発打って、あとはボムロボット、いや待て、ここ先に倒すか。ボムロボットがあの爆弾使い切るのを待つ。はい、おバカさん。はい、おバカさん。えい。OK。よいしょ。いいっすね、いいっすね。ももはあとどんぐらい ?336。まあ、こっから上がりづらいかな。あ、でも、両津とモモ大体同じぐらいだな。経験値。あの、次のレベルまで。両津はもう少しで8まで行きそう。多分、あ、なんかロボットいる。ってことは、こっちが正規ルートではないはず。やばい、待ち構えてた。大丈夫か。あ、爆弾使わなかったね。爆弾は使わなかった。どうするどうするどうする、ちょっとどう動くかい、これ。ちょっと待って。ちょっと待てよ。ここで、こうして、悟空が裏から、よいしょ。OK。で、ももが、ちょっとこっち側に来ようか。メカトーチかだっけ、こいつらは、十字でしか動けないから、まあ結局みんなそうなんだけど、行動できないからね、移動できないから、両津がこっちで引きつけての間、背中で攻撃。 OK。 確実に1体ずつ倒しに行くかい。多分悟空に攻撃するよね、だよね。だからよいしょ、よいしょ、確実に必殺で倒す。いけ！よし、モモは何もしてない。よし、まあ、縦ぐらいになってあげて。こいつはでも、間合いさえ取れば。僕はちょっとカメハメハで。よし、いけたいけた。いやー、これちょっと大変だな、これ。ちょっとね、余裕がなくなってきたかも。モモを育てながら行くっていう強いキャラもね、ちょっと使っていかないとまずいかな。うん、まだ交代の時間じゃないだろう。ゲッ、これは夢じゃなさそうだ。マジか、これは回避できたあれだ。うわー、狭い狭い狭い。はい、こんな狭いところに野郎4人がね、もうビッチビチで、もいい大人が、まあ一人高校生というか、ね、学生さんいますけど、くーきついぜ。栽培マン、ファンロボット、うわーこれちょっときついな、これきついっすよ。間合いも取れない。この辺で2体同時いく。2体同時行って、悟空がここから撃つ。モモはもうここでいい。あの、いざという時ね、逃げる要因じゃないけど、あ、自爆した、つえー、マジか、めっちゃ強かったっすよ今。
ちょっと待って、ちょっと待って。一旦間合いを取るぞ。OK。こっから、必殺撃って、二つか。ももでどんぐらい削れるかな？あー、OK、OK。勝った、勝った。よし。やべえ、ほんと綱渡り状態だこれ。全滅したくないよな、お金いっぱい持ってるから。万が一でも全滅しちゃったらもう考えないといけないよね。モモに変えてジョジョとかタルルート連れてくるか。はい、こっちは？お、ラッキー。メカトーチか。あーっと、背中向けてるぜ。あー、効かね。そういうパターンもあるわけね。マジか。じゃあどうする？カメハメハ撃って倒しきった。もうこれ届くかな。届く？あ、届いたんじゃね？届いた。OK。背中から必殺。いやー、効かねえのか。じゃあ、ハメハメハ打ちます。よいしょ。OK。よいしょ。バカめ。えい、えい。うわぁ、効かねえ。マジか。よっしゃ。手榴弾。手榴弾あんま使わないっすよね。うまく使えばいいんだろうけど、いまいち使い勝手が。はい、このパターンはじゃあ、ここで同時攻撃いくかね。くっそ。行かなかったか。じゃあ確実に行って落とす方向で行こう。とりあえずモモは逃げ道確保。何かあった時のために逃げ道確保ね。はい。あー、両津やばいな。くっそー、これは非常にまずいぞ。これはまずい。よいしょ。これは非常にまずい。これは逃げよう。両津がやっぱ落とされたらちょっとまずいよな。まあ今の運よく逃げれたからよかったけど。またこれ苦しいな、これ。とりあえずここ逃げ道確保したい。あ、やべえ、並んじゃった。やべえ、ブーメランゼリーは倒しきれない。これ並んじゃまずいんだよな。くそまあしょうがねえわ。よし、カメハメハ撃っちゃえ。えいや、これで終わりだ。よし。いやー大変だ。これボス戦大丈夫か、これ。これはなんかガードロボット的な。ガードロ、まさにそのまさにそんな名前。よいしょよいしょ。必殺で1しか効かんの？ 2 効いたわ。よいしょ。あ、届かねえ。届かねえけど。えい、えい。あー、効かねえか。効かねえっていうか、多分 0.5 個ぐらいのダメージはあるのかもしれないけどね。レベルアップ。オッケー。もうレベルアップ。
これでいくらか楽になるんじゃないかなという気はするけどね。うん、よし、もう一体楽になる、なってほしい。えいえい、聞いてる聞いてる、いけダーン、オッケー、もろた、オッケー、さあ行くぜ。お、人がいる。話しかけようと思ったらエンカウント、ファンロボット、多分前よりは楽になってるとは思うけど、そうでもないかい、そうでもないかい、そうでもあったな。はい、防御、よし、裏からカメハメハ、よいしょ、オッケー、やったぜ。悟空もそろそろ224か。たまたま見つけたフリーズカプセルだが、これ役に立つぞ。ほう、先生のやつだな。これフリーズカプセルを改造すれば世界の海すら凍らせてしまえる。そうなれば人類は滅びるだろう。そうなの？凍らせることができれば溶かすこともできんじゃないのかな。フリーズカプセルが手に入ったのは儲け者だがな、余分なおまけつきとは思わなかったぞ。ファイター、一人だったら全然余裕でしょう。これいけ、ほら、オッケー、一人だったら全然余裕。消え、お助け、逃げた、逃げたけど、これでもういいのかな。いや、そんなことねえよな。あー、届かねえ、届かねえから、ここ狙うか。必殺で押し切れ、隊列変えようか。いやー、でもな、一人に孤立させるより固まらせた方がいい気もするけどな。どうしようか。こっち攻撃してハメハメハを打って、モモで落とせればいいけど、落とした、よいしょ、オッケー、お、木のブーメラン、まあ売ってお金にしましょうか。お、うふふ、かわいそうだが、ここを知られた以上生かしておけんのだ。やれやれ、また邪魔者か。わしの優秀な部下たち一体何をしとるか、しとるのか。仕方ない、面倒なやつの方から片付けるか。あれ、タイソンどこ行った。タイソン、タイソンはどこ行った。工作兵、これもう明らかにあの戦闘服着てますよね。あのねえ、例の戦闘服よいしょ。あ、でも結構耐久力ある。よし、遅えよだ、なんでこった、みんなあんたがやっちまったのか。俺の立場はどうしてくれる。前田君、あ、まあ若干千秋感がなくもないけどね、この感じ。ごめんなさい、勝手なことしちゃって。でも前田君が絶対来てくれるって信じた。グズン、泣くなよ千秋、悪いやつらを退治できたのはお前のおかげさ。ありがとう前田君って優しい。あ、いけない、大事なこと忘れてた。これフリーズカプセルだよね、速攻の箱に入ってたの。よし千秋、そいつを先生に返してやろうぜ。というわけだ、リオツ、悪いが2階の職員室にあんたも来てくれ。はい、助けてくれてありがとう。じゃあまた後で。おっさん、リオツのおっさん、また柄にもないことをね、してくれるな。テレポマシーンで脱出できるかい？あー、できた。よっしゃー、戻ってきた。職員室。
員室はここじゃないのか。七瀬千秋なら前田と一緒に2階に行きましたよ。千秋くん無事だったんだ。よかったな。よかったよかった。先生、保健室の先生、僕は保健室よ。うん、熱は、あれまた同じか。くそ。まあいいや、さっさと職員室行くか。いたいたいた、ここ職員室なの。科学の先生があんたに礼を言いたいそうだ。ありがとう。盗難事件に生徒の神隠し、あ、これ変わった、あ、両方が両方無事に解決したようじゃ。いや、ありがとう。科学の先生は湖を凍らせる研究をしているの。フリーズカプセル、あ、これも前聞いた。おかげさまでフリーズカプセルは悪用されずに済みました。きっと平和のために役立てますよ。ところで両津、精霊の話ってのは一体何だったんだ。ふんふん、そうか、俺たちがグス、世界を救うってか。そいつは引く、感動もんだな、うんうん。よし、行くぞ行くぞ、俺も今からあんたの仲間だ。オッケー、揃った。タイソンが仲間に加わった。タイソンはドラゴンボールを持っていた。7つ目のドラゴンボールを手に入れた。はい、よいしょ。じゃあ千秋に挨拶して、前田君、私無事を祈ってるから頑張ってきてね。行ってくるぜ。いいんだな、7つ揃ったぜ。ドラゴンボールも多分揃ってます。はい、よし、じゃあ行ってくるぜ。えい、おお、みんな出迎えてる。出迎えるというか送り出してくれるんだね。カツジ、俺たちの提言から前田タイソンというヒーロー、スーパーヒーローが生まれたんだ。ヨネジ、聞いたぜ前田さん、精霊に呼ばれたなんてすげえじゃないか。カズミか、行ってらっしゃい、体には気をつけてね。千秋のことは任せてよ。先生、前田くんってただの喧嘩好きの高校生じゃなかったのね。世界を救う最強戦士なんて先生困っちゃう。学校は行かなくていいのか。タイソン、君の活躍を祈ってるよ。先生、前田、よその女の子を泣かすんじゃないぞ。出席日数は足りんのか、こいつ。しばらく学校来れないけどね。我らがヒーロー、前田タイソン、万歳万歳、行ってらっしゃい。行ってきまーす。よっしゃ。一応、薬瓶も補充しとく。薬瓶。6か、まあ1個しか使ってないけど、薬を詰めて、OK、よし行くぞ。武器も買ったから、待って、木のブーメラン売っていこうか。木のブーメラン、木のブーメランを売るぜ。ここじゃない、私の戦場はここじゃない。 OK、 よし。まあ両津と悟空はほぼほぼレギュラー格ですね。ほぼ格でレギュラー。あと一人をどうするか。俺今から大神殿の修行所でトレーニングしてくるぜ。いつでも戦えるよう鍛えておくから呼びに来てくれよな。タイソンは大神殿の修行所に行った。はい、というわけで両津よ、大神殿にお戻りなさい。来た来た来た、揃ったからね。揃いましたね。ジャンプワールド最強の戦士たち、世界のシンボルである3つの炎の力が次第に弱まっています。邪悪な存在が人々の心から炎を消し去ろうとしているからでしょう。戦士たちよ、今こそ力を合わせ邪悪なるものを打ち砕くのです。大神殿の扉が開かれた。 OK、 新たな道が示されました。平和を守る戦いはこれから始まるのです。頼みましたよ、最強の7人、私はいつも見守っています。 OK、 OK、 じゃあ今回ここで一旦切りますね。次回じゃあちょっとオープニングスタッフじゃないですけど、連れていくパーティー決めます。両津は決まり、もう絶対外さないです、両津はね。まあ悟空も多分外さないとは思うけど、あと一人ね、どうしようかちょっと考えときます。はい、というわけで、今回ここで終わります。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。